さあやってまいりました、本日の新番組しまうらタイムズ。本日はよろしくお願いいたします。新番組ということで司会を本日務めさせていただきますはみーくんと申します。よろしくお願いします。この番組は芝浦工業大学生の学生広報アンバサダーが主催となってお送りする番組となっています。芝浦工業大学のあれやこれをお話して皆さんに芝浦工業の魅力をお伝えする番組となっています。本日は芝浦工業大学の3人でお話を進めていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ本日はどんなことを話すんですか？本日はですね、豊洲キャンパス周辺に住んでいる一人暮らしの実態調査をご紹介したいと思います。よっ、気になる気になる気になる。本当？めちゃくちゃ気になる。本当？本当？実家やん。実家です。いやーでも一人暮らしの話ってなかなか聞けることないからね。確かに。そうね、俺たちはねいいけどね、うん、けどこれ見てくれてる人に、ね、向けてね、そうそうそうお送りしますよ。芝浦工業大学の一人暮らしの割合って、はいはい、割といるかなって思ってて、地方出身者多いですよね。まず地方だったら確実にね、うん、一人暮らしですと。関東は頑張ったら栃木から来てる人も。まあでも実感はやっぱ 3,4 割かな。でも多いですよね。多いね。これを聞いてくれてる人にはぜひ、まあ、しばらくライブに入りたいとか思ってる人にはぜひ見ていただきたい。で今回ですね、ツイッターの方でアンケートを5つほど取りました。でこれはまあ先にお伝えしますが正確な情報ではないと。でもまあできるだけしばらく生の人にお答えいただけるように、まあ、努力しましたということで、アンケートの結果を皆さんに見せて、で私たちの中で、まあ、このみたいな話をね、していきたいと思います。で、まず、一つ目、こちら、豊洲キャンパス一人暮らしの地域についてです。結果、こちらになってます。おー、その他、多いですね。今回ね、芝浦周辺の、豊洲キャンパス周辺の地域にちょっと、限定したっていうのもあってやっぱその他が多くなったのかなと。でもこの3地域どれも徒歩圏内のところですもんね。そうそう、徒歩圏内。ちょっと錦糸町とかだと若干遠いかもしれないけど歩いて40分50分まあ家かと思います。自転車だったらね。そう、自転車だったら全然余裕。ちなみにその他がまあ多いけど、うん、周りになんかここじゃないとこで住んでる人知ってたりします？千葉県の船橋とか東松戸、はいはいはい、他の方に住んでる友達はいます。やっぱいるよね。なんか東西線沿いに住んでる人は割とたまにだけど車って言ってる。なんかたまにこう近くのビボホームで来るみたいな人がね、一人暮らしで車を持ってる。一人暮らしで車を持ってるの、でも稀ですよね。そう、稀だね。これ俺知ってるの一人しかいないもんだって、うん、やばいなって思ったけど、まあでも、ね、なんか豊洲とかやっぱ一中島って物価がね家賃が高いってやっぱ言うけど、この結果から見ると意外と意外といる。ミー君はどの地域に住んでるんですか？いやでもちょっとこれでもちょっとトップシークレットじゃん。トップシークレットか。じゃあここで言うんだったらどのエリア？芝とか門中あああたりですね僕は。いやシークレットとか言ったけど普通に言ったわな、うん、まあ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 でも僕は自転車でいつも来てますね。楽そうでいいな。はい、自転車は。いやだって ね8時に起きて自転車に来たらここ間に合う。授業の何分前に家出たらここに着きますか？あ、ま、マジで頑張ると8時53分。7分前に起きる。7分前に起きれば間に合う。マジちっちゃい全力だったら間に合う。うえ、もうギリギリまでじゃ寝れると一人暮らしだと。ま、うん、まあおすすめはしないよ絶対に。家賃価格的にはどうなんですか？豊洲と木場と錦糸町3つのエリアで言うとどこら辺が一番安いのかって思ったりするか。地域は家賃だとね、まあ豊洲が間違いなく、まあ、高い、まあ、間違いなく高いです。木場、まあ、門中豊内あたりが、まあ、次にちょっとまあ価格が下がる。で、まあ、そこから錦糸町の方に行くと、まあ、また安いのもちょっと出てくるけどねっていうのはあります。豊洲がまあちょっと圧倒的に高いのかなっていう印象はありますね。でまあそんな中で家賃がね
次にあるんですけど、まあ、その結果ちょっとお見せします。ドン。おさっき言ったけど高い豊洲はやっぱ10万を超えてきます。まあでもある程度のそのものを求めるとやっぱ豊洲でも10万11万12万はいっちゃうのかな。逆にこうちょっと騎馬とか東西線沿いになってくると10万だとね結構広いお部屋に住めてくるんじゃないかなぐらいと個人的に、まあ、ちょっとそれよりちょっと自分が低いかなっていう話なんだけど、うん、いやこの6万から8万が一番多いじゃないですか。はいはいはい。これはエリア的にはまあ騎馬門中あたりが多いのかな。そうだね。あそこら辺学生マンションとかもあったりしますよね。そう学生マンションあります。ご飯ついてるマンションもある、うん、ご飯ついてるマンションもある。へえー、すごい。錦糸町とかだと学生マンションで朝ご飯の日とかは、寮みたいな感じでってこと。そうそうそう、学生限定のマンションがあるんです。実はだからそこに住んでる人も多い親御さん的にはありがたいですよね。ありがたいね。いやでもね、まあ、自由がちょっとないかなっていうのは正直なところありますよ、これは。もう一個気になったのが、はい、6万以下と10万以上が、まあ、同じぐらいじゃないですか、割合。はいはいはい。これはなんかまあどういうことなのかなと。これはね、そうです、ちょっと今回アンケートを取ったと。で、もちろんここに書いてる人も真ん中、騎馬とかね豊洲以外にもやっぱいらっしゃるので、多分東西線の船橋とか、うん、そっちの方に行くとやっぱ価格帯はどんどん下がってくるから、そっちなのかなって個人的には思ってます。じゃあここまで電車で来るみたいなことか。そう、電車で来る、車で来る、自転車で来る、そういう人なのかなって思ってますけど、うん、実際のところちょっとね謎っていうの。逆に10万以上は多分、まあ、豊洲かな。豊洲これ豊洲だね。越中島あたりの。そうだね、年にしたら120だからね、うん、結構いい値段します。やっぱ住むとしたら逆にどこがいい、うん、自転車圏内で安いとこがいいですよね、うん、それこそ錦糸町とかだったら、ね、まあ住んでみるのもいいかなとは。一応ね、まあ割と賑やかだ。ご飯屋さんも多いですよね。ご飯屋さん多いね、あそこは、うん、外食とかってどうなんですか。お料理事情気になりますね。あ、めちゃくちゃいいパスをね、お渡してくるね、それ。次のね、グラフが食費についてです。おぉ、待ってました。食費、こちらですと。はい、意外、あー、まあでもそっか、食費はやっぱかかるのかな。うん、2万5000円以上が一番多い。多いね。でもなんか逆に2万5千円以外の以下の人が6割ぐらいいるのがすごいですね。1万円生活してる人もいればとか多分あると思うんだけど。だって物価の高い東京って東京のほぼ中心みたいなもんじゃないですか、23区で。で、2万5千円以下で抑えるって結構すごいと思いますよ。これ結構努力してると思う。気にしないと2万5千円以上ね、結構かかっちゃうこと、まあ、俺も多くて、うん、特に外食多いとね、なりやすいです。うん、1日1000円以内に絶対抑えなきゃいけないから。しかも朝昼晩そうね。そう、朝昼晩合わせてね。いい、大変だ。じゃあ自分で自炊したりとか。自炊しますよ、もちろんしますよ。得意料理は。得意料理ですか。豚と白菜のミルフィーユですね。美味しそう。でもなんかかっこよく言ってるだけで。バレた。あれただね、肉と白菜をこう突っ込んでっていう料理。食べたい今度。あ、これうちゆっくり行っちゃおっかな。お、行く。いやでもなんかね、結局ね、その料理してるけど、あのそんな難しいことはしてないと思うんだよね、一人暮らしもね。それで全然ね、お金抑えられますし、なんかそういう人が多分この2万、2万5000、1万5000、2万とか、そこら辺の人が多いのかなって、個人的には思いますね。ご視聴いただきありがとうございました。この動画がいいと思った方は、チャンネル登録と高評価、よろしくお願いいたします。ではまた、バイバイ。